こんにちは。よさこいソーラン風神です。今回の英武テーマは烏合の衆。この言葉は統一性のないという意味を持っていますが、我々はカラスがバラバラに鳴く姿を個性と捉え、一人一人が輝く集団と解釈しました。これを現代人の自己表現の葛藤と重ね、英武テーマといたしました。精一杯全力で演舞させていただきますので、お手拍子お心拍子のほどよろしくお願いします。私は私を表現する強い意志を持って知れたずる町を背に水間に一人垂らす声、この声はどう聞こえる？風神黎明。我が鼓動乾いた風に行き詰まり、四方八方突つかれる波風立てず、淡々と変わらぬ日々に流される。知らぬ間に人は何かに目隠しをされる。どこに飛べば誰に泣けば見えない色に染まっていく。あの日に後悔して、いつしか周りと似せたものになっていた。気づいた時何かが揺れた。変わることを拒むまま影に誘われ、手を伸ばすが奥底に潜めた真の意志、光に向かって手を伸ばすか。もがき苦しみ身を焦がして探した。それでも戻り続ける理由、答えはもう知っているから。Yeah!
様に向かって礼。